県民チャンネル。はい、どうもキムです。今回は絶望ピープルの運に編成紹介ということで早速やっていきましょう。編成はアクロノギア、そしてオークリヌシ、今回はアミダを入れております。鬼強い、鬼丸がかなり強いということなんですけど、今回アミダを入れております。なので参考になればと思います。クエストとしてはまずドクロ、このねドクロをしっかり展開していきましょう。でこのクエストの特徴が HP 管理をしっかりということで、マルクとトコと同じようなイメージで回復手段が道中全くありません。ステージ移行しても回復は回復しませんので、なので今回の編成は回復メインとなって、運枠採用したアクロナギアに関してはドレインがついております。ドレインがついてるんでかなり回復しやすいです。いい感じ。そしてアミダもねドレインがついておるんでかなり回復しやすい、こんな感じの編成となっております。さあまずね削っていきましょう。よいしょ、いいですね、ドレイン回復いいでしょ。でオープレジの立ち回りに関してはこの子は回復持ちなので味方にね触れるようなイメージでどんどん打っていく方がいいですね。なおかつボスを突破していく、こんな感じの打ち方、簡単に触れると勝ちます、ね、なのでできる限り味方に触れて、そしてボス続いてバトル2。ここのチームパートさっきもあったんですけど即死クロスドクロ即死です。このドリアードが即死級の攻撃を持っている。でタンスの短いですね、左こう右側にある3と4の数字が即死の攻撃爆発を打ってきますんで早めに処理をしていきたいところ。いい処理ですね。こういうすることによって敵が防御弾します。でこのワークウッドの真ん中の6の数字、これも即死級の攻撃なんで早めに倒していきたいところですね。いいですね、ドレイン優秀です。あと注意点はこの火ダメですね。火ダメ結構痛いんでやっぱり味方に当てていきたいですね。味方に当てて対抗していくよ。なんか入っていきます。でね、ドレインで回復できるのは素晴らしい。いいところに剣が湧いてますね。さあ入っていこう。よし、結構ね防御ダンスと友情も入ってくれるんでね立ち回りしやすくなると思います。さあ取っていてズバズバと剣を取りつつ、さあ2つ隠してナイスだ。 OK、 続いてバトル3。ここも一緒ですね。今度ねドリアードを進化してるのかな、でかくなってます。こいつを先に倒すと攻撃弾してくれます。オッケー、ナイスショットと防御弾するんで、ここはね特にねなんかそんなについてはないかなと思うんですけど、早めにねワクッと処理しないとさっきみたいに火ダメが痛いです。痛いんでやっぱりね痛いつつ処理するようなイメージで、アクロノギアに関してはもうね攻撃力は高いんですけど、まあ有利属性ではないのでどこまで火力は出せないんですね。もちろん紋章とかもついてないんで受けるとさらにね待ちやすくなると思います。こうしてもブロックね持ってるからね引き出せるんですよね。ここいいですね、管理が楽。さあボス戦と、ボスは3ゲージ、ここも手順が全く一緒です。先にドリアードを倒しましょう。そうでこのオープン紙に関してはもう過激をモリモリまくってるんで、身の詳細とかはガイドに載せときます。もうワンパン乗ってます。有利属性であれば結構ワンパンライン到達すればいけるんじゃないかな、ナイス完了です。今日は特攻処理ですね、ボスを特攻していくと。で覚醒ゲージあるので今2位ってなってますけど、こっちまで2位ってなってるんですけど、覚醒ゲージをね振り切っちゃえば
またファンがね戻ります。セルシスは落ちます。じゃあ手を捉えて、おニカルトですね。そしてボスが覚醒します。覚醒するとまたザコがね戻ります。そして割合攻撃、今回は紋章つけてます。この紋章をつけることによってだいぶ難易度は変わってきます。もちろんつければつけることでは残ります。かなりやりやすくなると思います。でまたドリアードを処理するね。今防御ダウンしてるんで突破できるときは突破していただいてもいいかなと思うんですけど、この防御アップしてくるんで早めにあいつを倒していきたい。そのあと位置関係が悪い、おいい感じですね。オレインが優秀する。で、ボスに突破していく。もしくはワクッドの方が即死が早いのでね、先に倒すっていうのもありですね。しっかり弱点を捉えて倒していくと。ロークレンシがいい位置かな？バイトが出てきた。よかった。無難に横上がりで。おっ。誰かですか？依頼が結構痛いですね。ゲージを外してザクザクと、いいですね、ナイスループー。ただゲージ外すとドレインが発動しないのでバッチブロックでねゲージ外したいところなんですけど、ここは臨機応変立ち回っていただける。でここも一緒ですね、ドリアード先に倒しちゃって乗ってるかな、おっかいつーよー、トップを上げた。もうこの流れですね。でゲージをしっかり割ってあげて、でまたダッシュをしっかりするといった立ち回りになります。これ弱点を捉えていきたいですね。でトレインに回復とちょっとも回復しておきたい。僕の質問を味方に触れてね回復していきたいところです。次で終わりですね。結構ね2位なんでこう焦りがちなんですけど、しっかりね弱点を捉えて落ちていきましょう。そうするとボスがまた覚醒。今度ね敵が多いです。ダークをかなり召喚してきます。ただもう焦らずにねしっかり立ち回れば大丈夫。なんでドリアード倒してめくりです。よし、いい回復レートいいですよ。 HP がいい位置かな。ゲージを外したいところですけど、ちょっと回復もしたいんでね、しっかり決めてドレーンを発動させます。いいよ、ナイクリー強すぎ、ナイスサーブ、あと面白い。さあ、本当にトレードしましょうということだけ。よし感じ、まあ、ほぼほぼ HP 満タン状態で突破していきたいですね。続いてラスケ、今回はバトル6までしかありませんので、さあ SS 出るか。よし、ここ一緒です。ドリアルと一緒にして、そして防御ダウンして押していくようなイメージになります。この出撃どんな感じ、おまけ程度ぐらいと思っていただけど、やっぱでもドリアルやってるね。やっていきます。よし、これで防御ダウンします。ほぼラブ処理で打ってきます。よし、トリックショット、人間どもザクザクと、おーナイスバルク、追撃ナイスウッド。さあ、オグレシも打っていきます。どれかな、フィクショット、まだまだ、こうしてるからいい感じに入るでしょう。いいさあ、ナイスということでね、かなり回りやすいんで、ぜひぜひ参考していただければなと思います。というわけで今回はゼフォーピープルウニ編成紹介してみました。紋章しっかりつければリグ無課金アクロギラさんとかね、この辺も全然いけるんじゃないかなと思いますので、ぜひぜひ参考にしていただければなと思います。というわけで今回ありがとうございました。ケンティーちゃん高評価10
チャンネル登録をよろしくじゃ。ツイッターのフォローも待ってるっつ。おすすめ動画もぜひ見てってくれ。